おけば。よいしょよいしょよいしょ。エビチュは怒られるでちゅ。やばいでちゅ。まずいでちゅ。お前が悪いでちゅ。エビチュを誘惑して。それからあとはもう坂を転げ落ちるように。ご主人ちゃまにやつだけにされるでちゅ。エビチュはもうダメでちゅ。神ちゃま。すみません、さっきの品間違ってお届けしちゃって。マンション間違えちゃって。